例えば医学部に特化した対策したいって人がこれをやると、はい、よく出てくるテーマ、はい、特に最新の英文で学習ができて、はい、武田塾チャンネル。武田塾教務部長の中森です。今日の一冊、今回も、著者の、先生に、ご自身の、著書を紹介していただく、形となっております。今回医学部関連の英語の参考書の紹介となります、はい、こちらですね、医学部の英語長文読解という参考書になります。医学部の英語って言っても、その本当に医療系のテーマを扱うケースと、まあ、例えば国公立なんかだと共通問題出るケースがあるじゃないですか。そうですね、はい、今回のこれはもう本当に医療系に特化した長文です、ね、そうなんですね。医学部といっても必ずしもその医学とか医療に関する英文だけじゃなくて、はい、まあ、普通に言語論が出たりとかすることもあるんですね、はい、でその一方で、まあ、私立の医学部とか、はい、あと国公立でも、まあ、なんとか医科大ってついてるようなところっていうのは、はいはいはい、まあ、結構医学に特化した英文も出る。はい、で必ずしもそんなに専門知識がなくても、まあ、解ける場合もあるんですが、はい、東方の医学部とかみたいに、はい、病気の名前とか、ね、臓器の名前とか知らないと何言ってるか分かんないぞって時もたまにあったりするので、はい、そういう対策の本ですね。医療系のものってなかなか特化して対策しないとっていうのは多いですもんね、うん、そうですね、はい、その中でこちら、を出されているということなんですけども、はい、特徴をちょっと話していただいてもいいですか。そうですね、はい、まずこの本はですね、私立と国公立両方の医学部の、はい、問題を使ってます、はい、そして、まあ、全部で、まあ、まず大きくテーマを5個に分けてます、はい、で例えば医師という職業とか、はい、医療と社会とかそういうふうにテーマを5個に分けてて、はい、で各テーマごとに3題ずつ長文が入っているので合計15題あるんですね、はい、で、まあ、普通の長文の問題集と同じように、まあ、前訳があって文の構造を書いてあって、はい、そして、そうですね、単語のリストがあってというのもあるんですが、はい、まあ、一番の特徴といえるのはですね、まあ、2つありますけども、はいはい、1つはですね、各長文ごとにですね背景知識の解説があるんですね、はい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 、でこれは実はですね、僕の友人でですね、まあ、予備校の先生やりながら、社会人で医学部に入って今勉強してる人、友達がいるんですけども、はい、その人に今最新のですね、はい、まあ、医学部で学んでる知識をここに書いていただいてるんですよ。 なのでなかなかちょっとこれは他では真似できないかなという感じがあります、はい、それからもう一つはですね、後ろにあの単語リストがついてまして、はい、これ医学部で出る、まあ、医学に関する単語、まあ、365ですけどね、はい、あるんですけども、はい、まあ、僕もこれを作る時にですね、いろんなその医学部の単語集みたいなのが出てるので、はい、そういったもの全部チェックしたんですけども、はい、見ててもこれ出ないんじゃないかなとかそういうのもあったりするんですよ、はいはいはい、なるほど、なので、はい、これあの大文社って日本中の入試問題のデータ持ってるので、はい、そのデータをもう自分のパソコンに入れて一個一個の単語が過去何年間何回出てるか全部チェックして、はい、で頻度の高いものから入れてるので、はい、非常に精度が高いものになってます。そうなると例えば医学部に特化した対策したいって人がこれをやると、はい、そのよく出てくるテーマの中でも、はい、特に最新の、英文で学習ができて、はい、その医療系の単語の中でも出やすいものをちゃんと網羅できると。そうですね、それから結構周辺知識もつくので、はい、場合によっては例えば小論文とか面接とかにも生きるような、はい、そういう知識もついちゃいます。なるほど、はい、じゃあこれ入るタイミングとしてはやっぱり入試問題クラスのやつが出てくるので、はい、最低例えばあの全レベル問題集であれば何まで終わったら入っても大丈夫ですかね。うん、やっぱりですね、4までは余裕でクリアしないとちょっときついです、はい、なるほど、あの僕の書いてる全レベル問題集でいうと5とか6のレベルのものなんで、はい、まあ、4まではクリアしてて、まあ、普通の入試問題だったらまあ普通に読めるけども、はい、でもちょっと医学に関するものだとちょっと単語が分かんなくて苦労するなっていうレベルの受験生に適してると思います、はい、まあ、4レベルというと大体その G マーチカンカン同一ぐらいのレベルなん で、はいはい、でね、やはり偏差値60前後はちょっと英語でないとっていうことですね。はい、そうですね、はい、なので本当に本格的に医学部対策をする時の、まあ、周辺知識プラス実際に出てくる長文を対策するための一冊と。そうですね、はい、なので医学部勉強するときはこれからやろうとかって感じじゃなくて本当に医学部の対策を本格的にやるときに一冊ってこと。そうですね、まあ、時期的にはだから、はい、まあ、早くて夏休み、はい、まあ、場合によっては2学期ぐらいですね、高3、はい、浪人生、そうですけど、まあ、受験学年の2学期ぐらいからでいいかなという感じの本ですね、はい、かしこまりました、はい、そういったタイミングでしっかり使ってもう医療系の長文ででも怖くないぞっていう形で、仕上げてくれればと思います、はい、ありがとうございました。今回は以上です。
今回紹介した参考書、三浦淳一先生の著書ですが、なんと出演の際にサインをいただきました。こちらのサイン本、入門英語長文問題成功、全レベル問題集、そして医学部の英語長文読解、それぞれ一冊、皆様にプレゼントしたいと思います。ぜひご応募ください。